こんばんは、ジャズバーニストの純義コーンです。今日はボーイングテクニックについてのビデオです。強く握りしめるよりかはどっちかというと軽く持って、それで弓を弦の上に置いたまま、これを引っ張ったり押したりという動作が基本のとなります。特にスイングでは、一度この弓が弦から離れてしまいますとタイミングが遅れたりとかするので、弓は常にまず最初からこう弦に置いたままなんですね。でそこに手をも添えることによって、この手がガイダンスするように引っ張ったり押したりという、この動作が基本ジャズのスイングの基本的な、動きとなります。次にこの置いたままの弓が発する音というのは、クラシックのようなでのようなこう重厚な音よりかはどっちかというと軽やかな音になります。この理由っていうのは、ここに、ピックアップがあります。まあ、皆さん見えるかどうか分かりませんが、この、ピックアップはアンプに通して音を覚醒しますから、ここで、重厚な音を出してしまいますとというふうにやってしまいますと、後ろのアンプで、今度、音にディストーションがかかってしまうという、現象が起こってしまいますので、この置いたままの弓に多少こう重みを加えることによって、音に強弱をつけていくことが、大事になってきます。その音の重みというのは指先で押さえるようなことではなく、ここの肘を垂らした状態の肘の重みから出てきます。なのでピアニッシモから超えてしまうまで常に、弓はこう置いた状態のままですね。極端に言うとこんな風にでも構いません。このままで、このように持って肘の重みをかけて、この時心がけたいのは、できるだけ弓が、駒と平行する動きを取ることですね。置いたままです。弓は置いたままでこの弦の上を転がすような、ここで持ちます。それでは実際に、スケールを、弾きながら、スイングのボーイングテクニックを練習してみましょう。練習のモチーフに使うのは F メジャースケールで、これを四分音符でスケールを弾いていきます。で、四分音符で弾く際にはこの四分音符をすべてダウンボーで弾きます。で、ダウンボーで弾くことによって音と音の間に発生する八分音符の裏拍が、聞こえてくるようになります。合わせて、このエクササイズではテンポは非常に、遅めでやります。このようになります。ワン、ツー、ワン、ツー、スリー。
おエクササイズのポイントは、始める前にすでにまず、弦の上に弓が置いてあることですね。ここから引っ張ってきます。ました。で、次の音を弾く前にゴーストノートの8分音符が、にわかにこう聞こえてくる感じですね。でこの、モチーフは、どちらかというとドラマーのシャバダに、近くなってくるんじゃないでしょうか。こうも聞こえてきます。チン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 。今の練習はスローテンポ、メディアムテンポでは有効ですが、テンポが速くなりますと、弓の使う部分も非常に これぐらい短くなってくるため、この練習は、有効ではなくなってきます。なので、速いテンポをの、フレージングをするための練習を今からお見せします。テンポが速くなりますと、もちろんこう使う指弓の、ポーションも短くなるので、そうすると腕の、運動よりかはどっちかっていうとこう弓を持ってるこの右手の指の運動が、必要になってきます。速いテンポの時にはだけを使ってます。指はこのようにしてこの動きです。見えますでしょうか。この動きです。この動きをお見せします。スイングのボーイングテクニックの基礎編、いかがでしたでしょうか。なかなかこうクラシックですとか、普段ジャズを弾いてない方には、ちょっとこう聞き慣れないような、新しいテクニックかもしれませんがですね、常にこう弓を持つというよりかは弓を弦に置いたまま弾くということを心がけてみてください。そしてアクセントに関しては、エクササイズでもお見せしたようにですね、常にダウンボウでスケールを弾いたりとかすることによって、その帰りに返すときに発生する裏拍の8分音符を体感することを心がけてください。そしてスピードアップしたテンポですね、つまりだいたい200とか180から200以上のスピードに関しましては、もう腕での動作は追いつかないので、今度はこの右手の指を強化する運動と言いますか、練習を心がけてみてはいかがでしょうか。最後までご視聴ありがとうございました。